まれるよ。え？うん？僕たちの王が生まれるよ。レディ、聞こえたか？今の声。あの声はきっと真実。誰かが生まれる。そして俺たちを超えていく。だから他人には笑わせねえ。俺たちを信じてんだ。あいつは本気でやれると考えている。僕は笑わないよ。それは海賊王が言った言葉だ。おでんが度肝を抜かれた言葉。イーストブルーにロジャー船長と同じことを言うガキがいたんだ。船長のあの言葉。できるかどうかじゃない。え？なりたいからなるんだ。え？海賊王になるって俺が決めたんだから。そのために戦って死ぬなら別にいい。俺もグランドラインに行くんだ。はあ、いいねゴールドロジャー。やっぱ海賊はこうでなくちゃ。だから俺は海に出たんだ。グランドラインに行ってワンピースを手に入れて俺は海賊王になる。乾杯と行こうじゃねえか。永遠の海賊王。海賊王に。史上最高の偉大な海賊が死んだ場所。受け継がれゆく意志、時代のうねり、人の夢、人々が自由の答えを求める限り、それらは決してとどまることはない。ジョイボーイ、俺はお前と同じ時代に生まれなかった。これは戦いを告げる太鼓の音。文献の上に浮かび上がったのはある巨大な王国の姿。この国の情報は必要なまでに書き消されておる。だがそれ以上に歴史とともに呼び起こされるその王国の存在と思想こそがお前たち世界政府にとっての脅威なのではないか。全ての鍵を握る、かつて栄えたその王国の名は。消せ！ジョイボーイ、誰？ん？それに祈れと笑われた太陽の神ニカ。信じた伝説の戦士だ。そんな人を笑わせ苦悩から解放してくれる戦士。お前たち、あの国は、いや世界は、ある人物を待っている。そのものが800年の時を超え現れた時、迎え入れ協力できる国でなきゃならぬ。そうやって遠い昔から脈々と受け継がれてきた。そして未来、
いつの日かその数百年分の歴史を全て背負ってこの世界に戦いを挑む者が現れる。生きていたのか。桃之助。聞こえる？懐かしいな。解放のドラムが聞こえる。800年ぶりに聞くロイボーイが帰ってきた。